はい、それでは、船入さんの方にリトリートプレミアムエディションの方を紹介いただきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずはフロント、実はこれうちで出してるちょっとフェイスチェンジキットっていうので、角目ですね、はい、でちょっと変えさせてもらってます、はい、もうボンネット、このライト周り、グリル、下のバンパーですね、全部変えてちょっとこうレトロ感を出しております。そしてこちらに回りましょう今ちょっとオプションでタイヤもちょっとこうゴツゴツのタイヤと、はい、アルミもちょっとこうかっこいい感じので入れてます。で外装は今オプションでツートンにちょっと塗装を入れてますね。標準はこの白でいいんですかね。そうですね、白で、はい、そこにこの塗装が入ってるんですね。はい、はい、まあ、白パールですね、はい、パールに入れてます、はい、こちらはソーラーパネルとかはついてるんでしょうか。今ついてなくてオプションで、まあ、取り付けは可能ではあります、はい、何キロっていうかな何ワットまで、240、50前後かなぐらいまでは取れるかなっていう感じですね。そうですね。はい、わかりました。はい、後ろは別に変わりなく。そうですね。はい、後ろは変わらず。はい、インナーミラーですね、これね。はい、そうですね。はい、カメラついてます。続きまして中に。はい、内装のご紹介いただきましょう。内装がこういう形で、はい。まあ、大きな特徴一つがこう内装に本物の木をリアルウッドを使用して内装を作っております。質感がめちゃくちゃいいですね。ありがとうございます。で家具の色もちょっとこう高級感ある。はい。色合いにしてます、はい、感じです、はい、名前がリトリートプレミアムエディションといってちょっとこう高級感のある特別感のある車両に、しております。見ていただくとこれお車が4人乗りにはなってますんで、運転席助手席とあと2列目がこういう形で座席になってます。これスライドでもうちょっと後ろ側にスライドができるので、はい、座るときはスライドしていただいて、でゆっくりするとき、寝るときは倒してもらって広々としていただきます。簡単ですね。はい、これ革ですか。ここの部分がレザーになっていて、はい、でここは、まあ、こう布生地にしてこう座ってる時もお尻蒸れないよっていう形ですね。はい、でもベッドマットとかはもう布生地をベースにしております。はい、木がすごい温かみのある車内になってますね。そうですね、はい、ライトも暖色系のあったかいものにしていて、で、まあ、ちょっとこうラインで入れることでちょっとこう、はい、なんて言うんでしょう、おしゃれというか、気持ちも綺麗ですね。かっこよくしてありますね。はい。でこれ特徴じゃないですか。これそうですね。装備のところでいろんな電気装備等もあるんですけど、実はこのさっきのライトとかもこういう形でパネルで操作できるようになってます。例えばここら辺の電球のマークのところがオンオフスイッチでこういろいろとですね、はい、つけたり消したりがこのパネル一つで操作ができるようになってます。あとこちらにシンクがございまして、まあ、シンク水出す時も、まあ、こうしてもらったりもするんですけれども、こちら上がシンクで、この水は下側ですね。よいしょ。こちらにタンクが入っておりますんで、はい、これは何リッターですかね。これは10リッターですかね。はい、10リッターの清水と排水タンクになっているという形ですね。そうですね。はい、でこの下にち
ちょっとこういう引き出し型の、冷蔵庫がございます。完備です。はい、結構奥行きがあるんで、いろいろ入るかなと思います。そしてぐるっと回ってこちらに電子レンジですね。はい、電子レンジがあるのと、下はちょっとしたこう小物収納スペースですね、なってます。で、ここが今ちょっとベッドマットを入れてるんですけど、よいしょ、ベッドマットどけるとこういうスライドで出てきますね。そうです。ちょっとした調味料とかですね、収納できる。これは2リッターのペットボトルとか入るんですかね。2リッターはちょっと難しいかなと、はい、思います。そうですね、500やったら入るですね。500もちょうど入るかどうかぐらいですね。そういうぐらいの幅っていう感じですね。はい、四角いのだったら入るかなという。こういうのはいいんじゃないですかね。そうですね。そしてこの上にこういう電気関係のですね、コンセントとかがありますんで、で上も収納がありますね。そうですね。はい、よいしょ。上に収納があって、そしてこちら、家庭用エアコン搭載型車両ではございますんで、このベッドの上の部分ですね、上部の部分に、はい、搭載をしております。もうこれがあるとね、車中泊ガラッと変わりますから。全然変わりますね。快適さが全然違います。ハイエースでこれをつけてると冷えすぎるぐらい涼しいんじゃないでしょうかね。そうですね。特にこれ2階になってるんで、寝るところが、上の方はもうちゃんとこう上に何かこう羽織ってもらった方がいいかなっていうぐらい、キンキンに冷えます。冷えると思います。これで夏の車中泊も安心して過ごしていただけますね。快適。ペットなんかもね、置いてちょっと旅行行く観光に行く時とかもいいんじゃないですかね。そうですね。こちらバッテリーの種類はどんなバッテリーが搭載されてるんですかね。バッテリーはですね、リチウムイオンバッテリーを300で入れてます。300アンペア。はい。結構な容量がありますね。そうですね。クーラー使ったりもしますし、その他のこう電気関係の装備とかもある程度充実させているので、こうバッテリーはある程度の容量で入れさせてもらってますね。バッテリーを増設とかはできるんですかね。もういっぱいいっぱいですかね今。そうですね。現状は300でご案内をしておりますので、あとちょっと追加の場合はちょっと要相談という形で、スペースのね、問題もありますしね。そうですね。何かを犠牲にしてつけるとかっていう要相談っていう形で、ちょっと要相談でわかりました。開口部もね広くて乗り降りがしやすい。そうですね。これがねハイエースの特徴になってくるかなとは思いますね。乗ってすぐもちょっとしたこう玄関マットが置けるぐらいのスペースもありますんで、こんなんかも標準ですか。これオプションでございます。実は前見てもらうとちょっと今カバンとか載せてるんですけど、全然違いますよハイエースと。そうなんです。実はこれインテリアのパッケージでこう一式ですね。もうこことかそれこそこのスウェード生地になってるんですけど、この部分とかこことかですね。もうフロント周りのパネルもここら辺のやつもすべて変わってます。これは革をレザー張りになってますかね。そうです。ここがレザーで、ここはここもレザーですけど、こう一部こう色を塗装してる部分とか、こうスウェード生地とか。すごいですね。ガラッと印象が違いますね。これね。高級感を持たせてます。でハンドル周りとかの部分はこう木目のこうプラスチック製のですね。横ですね。そうです。サラサラしたこう肌触りのパーツを取り付けてあるような感じですね。すごいですね。高級感が半端ないハイエースという形で、プレミアムなので、ありがとうございます。以上ですかね。そうですね。結構プレミアムな仕様にはなっているので、こうデザイン性とあとは使い勝手とあと機能性っていうところですね。
重要視している車両でございます。はい、わかりました。それでは、今回の動画はリトリートプレミアムエディションという形で、ご紹介をさせていただきました。はい、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。